聞いてもいいことないですよ、なっこさんのくしゃみはね。可愛いくしゃみなの。くちゃんみたいな。はくちゃんみたいなのだったらいいと思うけど。どうするの？なんかすごいおじみたいなさ、おじさんのくしゃみだったら。くしょいやーみたいな。くしょいやーウォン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 みたいな。くしゃみが変でも愛してください。聞くんじゃない？浴びるんだよ。なんかレベル高えな。レベル高くない？くしゃみって浴びるんだ。